はい、よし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 、今耳のマークついたもんね。あぶれギリ来てる。でここがまさに電力ヒューズを入れなくちゃいけない場所。待って待って、お願いお願い、マレッシャー。どうもー、鳥のつべたんソートです。アレッシアドールハウス続きの方やっていきたいと思います。前回の動画は概要欄からチェックできます。さて前回は深夜3時まで生き残ってきましたね。エミリーワントゥープレイみたいなねルールをクリアした先には一体何が待っているのかということで、気になる続きをやっていきましょう。スタート。取り詰め。さあということで、じゃあ奥の扉の方にかな進んでいきましょう。さあこの先には一体何が待っているのか。まあゲームレビュー的なところで言うと PT やアウトラスト的な要素があるなんて言ってたもんねいよいよそのパートという感じかな。まさに PT 的な間取り。いやすごいね、いろんなホラーゲームのまさに詰め合わせって感じがするな。ブランカのテレビがあってけど、この辺はビデオは見れないみたいだね。まあ、前回のパートだとね、ウォッチミーって書かれたビデオを結構定期的にね、うん、渡されて、これ見てねなんて言われたけども、そんな感じでまたビデオテープを渡されて見ることもあるんだろうか。この写真また怖いね。目がガンギムっちゃってる感じだけど、とりあえず奥に進んでいこう。これもでもなんか死亡判定みたいなのとかあんのかな。見つけた。私たちはついにジーンを見つけた。長年の夢だった本を手に入れた、うん、この興奮は言葉では言い表せない。なるほどね。やっぱなんか魔法の本っていう話を前回してたんだよな。なんだこのエリアは。あーなんかちょっと PT 風でありながら微妙に間取りが近かったりするのがなんか逆に新鮮な感じ。なんかぐるっとまた回れるのか。だとしたらチェイスみたいなパターンも全然ありえるんだよな。いつそのシームレスにね、アウトラスト的なところに繋がってくるのかが全く予想できないと。で、さっき顔を覗かせてたのは、おそらくアレッシア本人なのかな。おばあちゃんっぽいような感じだったもんね。もう肉塊がその辺に転がってるのが日常でございますけども。ああ、なんか血だまりがそっちに続いてるね。あ、こっちでいいのかな？うん、扉とかもタッチできないみたいだし、多分下に降りると、なんかループする。うっ、何？行ってらっしゃいって次のエリアだよってね。あなた生きて帰れるか分かんないけど、ね、とりあえず挨拶は大事だからねって、そうやっておばあちゃんに習いましたってね、あの子たちは言ってました。あの短い時間にね。さあじゃあ地下の方に進んでいきましょうか。あ、じゃあ PT 的要素もう終わりじゃない？ワンちゃんなんか間取りがそうだねっていう感じだったかもしれないけど、わあアウトラスト感あるよ。襲われそうだもんね。なんかさ、ロッカーとかそういう要素がもういつ出てきてもおかしくないなっていう感じ。ここはなんか塞がっちゃってて入れないみたいな感じかな。奥まで一応見てみようか。わあもう怖いんだけど、あの車椅子の置いてる感じとかマジでアウトラストじゃん。ちょっといいのこれっていうぐらいアウトラストじゃない行こう行こう行こう、行くしかないんだ俺には。わあでも怖いな。結構でも一方通行みたいな感じではあるから、今襲われたら何もできないよね。ただ走って逃げるしかできない。あ、怖いな。なんか読み込んだか。右側は多分開かないよね。なんだなんだ、気をつけろ、アレッシアが来る。だって来るの？徘徊しだした。あ、なんか病院みたいな場所。アレッシアさんの住んでたお宅の地下はこんな感じになってんだ。ちょっと待って、これテープ聞いてみようか。我慢できない、またあの本を手に取る。選択の余地はない、人形を救わねばならない。どういうこと？人形を救うって何？あ、こっちもなんかエリアあるんだ。あ、でもなんかチェイスできそうだな。となると扉ここ開けるだけ開けとこう。ぐるっと回れる感じがある。あとワンチャンフラッシュライトで気づかれるとかっていう可能性は考慮してった方がいいかもしれない。あー、このノートなんかストーリー進みそうな雰囲気あるね。ちょっと先にこの辺だけ見とこうか。あー、なんかでも人いる感じじゃない？こんもりしてるけど。私の耳に声が響く。お前の人形は気持ち悪い、誰も好きじゃない。ああ、この声気が狂いそうだ。なんかそのある意味自分の芸術作品みたいなものがね、愛しの人形たちが認められないことが嫌だったのかもしれないね、アレシアさん。まあでもなんかやばい殺人鬼とかから作ってでしょ、そりゃ認めない読んでいきましょう。親愛なる日記。うん、今日とんでもないことに気がついた。私の人形、私の傑作は本物じゃない、完璧じゃない。本が本に騙された。本物だと思わせ、完璧だと思わせた。でも違う、醜い、臭いんだ。そして今私は悟った。
私はもう私じゃない。本が私を支配している。人形が私に話しかけている。私たちと遊ぼう。私たちのようになりなさい。私たちの傑作になりなさい。でも私は彼らの仲間にはなりたくない。怖いのだ。出口があるはずだ。本に書いてあったんだ。火、それを見つけなければならない。そうすれば呪いを解くことができる。その時だけ私は自由になれる。まあなんかその寺院があって、そこに封印されていた魔法の本っていうものはなんかその悪魔の書みたいな感じだったのかもね。で逆にその体が乗っ取られちゃってる状態に今アレシアさんはあんのかもしれない。つまりなんだかんだ言いながらアレシアさんも最後はね、手を貸してくれるかもしれないね。で炎っていうのが一つキーワードになってると。あ怖いな。この奥からいよいよって感じがするよな。あ怖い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 。この BGM の途切れ方怖い。大丈夫かな。え、なんかでも全然足音とかも全くしないもんね。まだ出てきてないよな。登場するときはなんかちょっとしたムービーとか挟みそうだもんね。演出がちょっと入りそう。あ怖っ。なんか赤くチカチカしてる。なんか精神病院のような作りをしてるもんな、ほんとな。この辺も開けられんだ。うわ、入ってみるか。あ、ここにも。毎晩夢の中で人形を見る。彼らの目はぼんやりと見つめ、唇は動くが声は出さない、目が覚めても人形は私を悩ませる。夢の中ですら襲ってくるような感じなのかな。拘束具って感じだね、この辺ね。あ、ハイド&シークみたいなの書いてあるけど、ちょっと待って、でも隠れる場所が今んとこないよな。ここ開かない。あ、そろそろ出てきそうだね、さすがに。なんか壁の文字も一個一個意味深に思えてくるけど。わあ、この辺も。なんなんだ、実験体か何かがそのまま干からびちゃってる感じ？白骨化しちゃってるけど。怖いな。ちょっと雰囲気しっかりあるじゃない。怖いって。あ、これも？声がどんどん大きくなる。人形、私は彼らに話しかける。もう誰もいない。訪問者はもう来ない。あ、じゃあある意味唯一の希望だったのかもね、この配達っていうのは。ピザ配達してただけなのに。そんな何か誰かを、アレシアさんを救える存在なのかもしれないってこと？イグジットって書いてあるけど、もう罠でしかない。行こう。あ、怖いね。そろそろ登場か？エスケープポイントを見つけたらもう終わりですと。ね、私は習ってきました。誰にっていう話ですけど。あー、もうめっちゃ倒れてる人いる。あ、でもよかった。パンツ履いてる。普通に。裸とかではない。これ、録音できるの？この女、どうかしてるぜ。一日中、土を掘っていたんだ。本に取り憑かれてる。とにかく、金さえもらえれば、何事もなく家族の元へ帰れることを願うよ。家族の元に無事には帰れなかったんだろうね、当然ながら。あー、待って。始まったのか？暗くしないで。扉開くんだね。あ、ちょっと待って。なんかマップとか今把握できてないかも。冷静さ完全に失われてる俺。え、こっちでいいんだよね。あ、こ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 。あ、さすがにそろそろ来そう。扉開く。あー、進めるのか。一旦じゃあそっち側も見てみようか。怖っ。あ、なんか、ファザーズデイとかなんかあの辺のインディーズゲーム界隈で見るやつ。僕も操り人形になるべきかな。僕自身が作り出したんだ。いい考えだね。アレシアさんももう人形になっちゃってるかもしれないよね。ここ開かないみたい。進みたくねえ。気が進まないランキング上位だ、これは。いくよ。あー、車椅子。ここは、あ、お手洗い。ここにもなんかレコード。あ、あるあるある。屋敷にはもう子供たちの声が聞こえない。あるのは風の遠吠えと、板のきしむ音だけだ。私の操り人形たちの醜い顔が誰もいない部屋を見つめている。ポエムだね、なんかね。詩的な感じするよね。結構でもこの辺はしっかりストーリーを見せてくれるって感じだな。うわ、なんか広いぞ。これはちょっとチェイスできる作りしてるな。イグジットそっちか。いやだけど、一旦チェック。まあ、開かないよね、と。イグジットできないじゃないじゃん。なんで？せめてガチャチャンはさせてくれよ。血が続きすぎているな。あ、なるほどね。はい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 。始まった。下には隠れられる世のやつ。はいはいはい、わかりました。バレてそう、バレてそう。あのタイミングでは完全にバレてそう。隠れるのちょっと遅かったよね、この主人公ね。
で、EXIT の扉が開きました。そんなすぐ出て大丈夫っていうくらい、これがアウトラストです。そんなすぐ出て大丈夫ぐらいで U ターンしてきますからね、彼らは。さあ、ということで始まってしまったのでしょうか。やつは行ったのはそっち方向。EXIT の方面に逃げていこう。あ、保存されたゲーム。OKOK。いいよ。とりあえずチェックポイント来たみたいだね。なんだなんだ。あ、懐中電灯の電気が切れた。やばいね。暗っ。となると、おのずと明るい方に人間は向かう。それが罠かもしれない。この辺は？あ！そこまでアウトラストなんだ。あー、ビデオカメラ出てきちゃった。うわ、ちょっとま、あ、ちょっと待って。ちょっと、パニックになり始めちゃう。あー、こんなんやばいね。温まってきちゃった。あー、F。で、Z でズームインまでできんの。うわ、すごいな。これさ、電池の概念はあんのかな。あ、待って、シット。ブレーカー消された。つまり、この暗視システムで進んでいかなくちゃいけないと。さっき光が漏れてたのはここだったけども。あ、扉はでも開くんだね。あ、怖っ。マジでいつ襲われるかは全くわかんないね。この辺も患者さんがいらっしゃるみたいです。施設が結構充実してる。一人じゃ無理じゃない、この運営は。ね。でも、ビデオカメラ手に入れたのこのエリアだったから、奥進んでいいのかな。あ、こうは？ EXIT は左。Is that the exit? あー、あれは出口か。神様。ただ、当然ながら、キーカードが必要で、まあ、電源を、電源とかからか。じゃあ、キーカードと電源っていうのが必要なわけだね。あ、怖っ！全くまだエリアも分かってないからね、隠れられる場所が分かっていない。こういうさ、ベッド下隠れられるのかなって思ったけど、何も手のマークみたいなのもつかないもんね。あ、やだな。不穏な感じしかしない。こっち側でいいのか？そろそろ一回挨拶がてら出てきそうだよね。血が続いてる。導かれてる感じはするな。あ、ちょっとマジでマップ把握していかないとだな。あ、こういうとこって隠れられんの？いや、何もマークつかないね。さっきのは演出上隠れただけで、実はベッド下入れない？こことかめちゃめちゃ入れそうな雰囲気だけど、入れないよね。あ、てか待って、ぐるっとこれ一周してきたのか。さっきやつを巻いたところだ。はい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 。なるほどね。ということは、こっちのエリアとかはまだ見てないんじゃない？行き止まりになってる？あ、扉あるじゃんな。あ、進めそう。回復薬みたいな概念はないのかな？一回閉めてみるか。あー、でもこの小部屋は特に何もないのかな？タッチできそうなものもないよね。消火器で頭殴ったらスタンぐらい取れない？ねえ。じゃあさっきの方に一回また引き返していこうか。いや、ほんと迷路のようだな。こっちの部屋は？あ、レコードがありましたね。それだけだ。このクソ女は私たちにひどいことをさせる。彼女が本を読んでいるのを聞いたんだ。人を殺したり内臓で何かをしたりするのを話していた。彼女は狂ってる。カメラで映して証明したい。誰も信じてくれない。唯一のチャンスだ。まあでも聞いてなかったレコーダーがこっちにあったってことは、正しい方には進んでるんだろうな。わあ、ちょっと三方向、これは徘徊してそうな感じ。とりあえず一旦行き止まりになりそうなエリアからエリアを見ていって、でも隠れられるポジションではないんだよな。やだな、ここの扉なんか目印になるものなさすぎて戻るのが大変そう。一旦こっち側。わ、広いな、ほんと。あ、待って、こういうベッドは？これ隠れらんないの？無理か。広いな、マジで。え、こっち側で合ってんのかな？電力を入れるっていうのは。あ、待って、ロッカーあるぞ。いよいよだな。あー、この辺からが本番って感じがしますね。あ、キーカード。OK。とりあえずキーカードはゲットした。ワンチャン入るべき。これ、まだ入れるマークみたいなのつかないんだね。え、絶対ロッカーなんか入れるよな、きっとな。そこにあんのとかも怪しすぎるもんね。これ見てないエリアだよな。え、なんか入れないの、なんなのねえ。
演出が入ってからじゃないとチェックできないよみたいな感じ。扉、あ、鍵かかってる、開かないみたい。鍵どっかで拾うみたいなパターンはありえるな。出てきそうでずっと出てこないのがかえって怖いな。あ、電力入れてからが本番かかもね。これだ。あー、ヒューズがない、なるほど。あ、で保存されたゲームって出たから、そうだよね。はい、入りまーす。あー、来た。なんなら開けてきそうな勢いじゃん。うわ、結構でかいんだよな、体が。開けていく。これしゃがみ有効かもしれないね。どっち行ったか全く分かんないね。足開かない。あ、怖っ。ヒューズを見つけなくちゃいけないと。でも全く見当つかないな。一旦最初の初期地点の方戻るか。ここの辺って多分おばあちゃんを、アレシアさんを回避したベッドのあたりだよね。こっち来るかもな。あ、でもこの辺ロッカーないか。走って逃げるしかないっていうパターンだよな、この辺はな。となるとやっぱ回避したエリアの方をもう一回見る必要があるか。ん？なんか扉開けた音してた。あ、やばい、来てるかも。ちょっとぐるっと回って扉開けた音してたから比較的こっち、ん、足音しなかった。後ろ寄りか、右後ろ寄りだと俺信じてる。これすれ違いできてんじゃない。あ、ここも入れるんだ。あー、なるほどね。フェーズが変わったことでやっぱベッドがタッチできるようになってる。ここも入れる。ここ開かない。さっきアレシアと遭遇したのはこの辺あたりか。あ、そうだね。で多分やつが行ったの右で、だから俺左に一回逃げたんだよな。ってことはこの辺見てないエリアなんじゃない。あ、やっぱそうだ。奥進めるぞ。一旦なんかそのワープするというか、位置変更してくるかもしれないね。で突然出てくる可能性も全然あると。この辺ワンチャンヒューズあってもおかしくないけどな。ないか。あ、入り組んでるね。あ、でもなんか確実に正解にたどり着いてきてる予感はある。まあこっちだろうね。広いな。お手洗い。いや、多分一番奥まで行かないとヒューズないよねって感じだと思うんだけど。うわぁ、これは、入り組みすぎてるな。扉はかなり広めに作られてるから、チェイスはできそう。あったあったあった。ここじゃない。はいはいはい、ヒューズ。オッケー！で、このジェネレーターワンチャンもう一回来ないといけない？ありえるよな。開かない。開かない扉要注意だね。さあでもヒューズを手に入れたから、戻らなくちゃいけないわけだけど。わあ、戻る道中で来てぐるっとチェイスしてみたいな動きになりそうだな。足音してないよね。あ、怖っ。冷静に行け。開かない。この辺結構一通なんだよな。暗い。いや、マジでアレシアを回避しすぎているのが逆に怖いわ。ん？来てる？なんか俺以外の足音今一瞬しなかった？気のせい？あ、怖っ。あ、ロッカーあるね。ここ覚えとこう。まあでもパニクると一瞬で忘れるんだよな、こういうのもな。あ、で、ここあれだ。はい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 。あ、来てる。あー、ダメだ。見つかってる時、近くにいる時は隠れらんないんだ。はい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 。これダメなんだ。結構ずーっと見つかってる状態になっちゃわない？やばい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 じゃん。結構遠距離で見つかったはずだったんだけどな。これはどういう感じでやればいい？回るしかない。ここはあれだ。
ジェネレーターの方に行かなくちゃいけないから、うわちょっとこれまた飛距離引き離して、いやダメなんだ、やばいやばいやばい、来てんじゃん。じゃあ、あ、耳のマークついた。ってことは一定時間ダッシュでもチェイス判定は切れるのかな。その状態だったらロッカーに入れるってことか。あ、なんかちょっと変わったシステムだね。でも今全く自分がどっちにいるかわかんない。これヒューズを取りに行った方にって感じじゃない。あ、そうだね。ってことは結局やっぱ戻んなくちゃいけないな。最悪だ。これはダッシュして、うー、来てる来てる来てる。あ、この辺ってぐるっと回れる、回れると俺信じてるよ。あ、やばいかも。やば、あ、やばいわ。や、やばいか。なんかでもまだ昼エリア、やばいやばい、結構後ろ来てるはず。ただこれでぐるっと回ったはず。この暗闇から左抜けて、よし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 、なめんな。何本ホラゲやってきてると思ってんだ。でこっちの方が入る。よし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 、今耳のマークついたもんね。あぶれ、ギリ来てる。でここがまさに電力ヒューズを入れなくちゃいけない場所。待って待って、お願いお願い、マレッシャー、もうあんたのためにも、あんたのためにも、なんか炎、聖なる炎かなんか持ってきてあげるから。そのうち行った、まだ近いよね。はあはあ言ってる。近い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 。なんかこの部屋の中まだいる、行った、開けるよ。あ、怖っ。あれ、ここじゃないの、ここじゃないの、ブレーカーここじゃなかった、あ、こっち、あ、焦ってて、焦ってるね、俺ね。これあれだわ、ヒューズ3つ必要ってことか。なるほどね。道理でここのやつ触っても何もなんないわけだ。3つもあんのかよ。アレッシア行ったとはいえ、まだ行かなくちゃいけない場所がいくつかあるってことだろう。でもあいつは結構そんな早くない感じはするよな。なんだかんだ負けてはいる。今やつ全くどの辺にいるのか分かってないけど、この辺のさ初期地点の方とかはもう、あー、戻れないのか。どこにヒューズあんだろうね。最初の方のエリアにも実はありましたよ、ただ見逃してましたよみたいなパターンもありそうだもんね。あ、ここ入れるんだ。こっちの小部屋は改めてちょっとチェックしてみるか。あ、あった、これヒューズだったんだ。はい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 、最初なんか取れないねとか言ってたやつだ。じゃあこれで2個目、あと1個。うわー、じゃあもうちょっとその取れそうなアイテムっていうのをチェックしとけばよかったな。でも一番難しいヒューズっていうのを早めに取れたんじゃないかなって気はしている。でもああいうさ、こう入り組んだエリアっていうか複雑な場所にこそヒューズが置いてあるのかなって感じはするよね。ここハエがたかっていて、こういうとこ目印になるよな。この辺はちょっと行き止まりっぽいような感じ。あった、よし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 、ヒューズ3つゲット。さあただ問題は電力をもう一回入れに行かなくちゃいけないんだけど、今俺電力に入れるところがどこだったかがちょっと忘れかけているが、ちょっとこの感覚に頼りながら、多分こっち方面。ただアレッシア割といてもおかしくない。怖っ、この辺じゃない。あ、ほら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 、そうだ。でヒューズだろ。戻れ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 、結構危険だと思う。早めにこっちから行って、イグジットの方にもそのまんまぐるっと回ればいけるから。いやー、最後襲ってくんのかな、やつが戻ってくる前にちゃちゃっといけるか。おいおいおい、これじゃない、カード持ってる。はいはいはい、はい出たー、はい出た、はい勝った、はい勝ったごめんね、チェイスしながらが良かったよね本当はね。そんな余裕ないの。
クリアできるときはさらっと行かせていただきますよ。オートセーブ入れよ。なあ、この辺もなんもないよね。え、な、ここはここか。霊安室すっごいいっぱいある。なにこれ、島見るにも程がある。なんもアイテムとかない。え、この辺までやってくんのかな。これで一発即死でもう一回とかなったらたまったもんじゃないんだけど。洞窟みたいな場所、なにこれ。あ、それがあれじゃない、言ってたその採掘場の洞窟の方に続いてるってことじゃない。うわ、そのまんま続いてんだ、ここから。うわー、まだやつ来るな、この感じ。洞窟エリアに突入だ。左右に道が続いてて、片方はめっちゃ地下に。まあ行ってみようか、そのまんま。暗いね、でもね。うん、まあでもビデオカメラ使ってた方が少しこう見やすいっちゃ見やすいのか。あれ、シークレットドール、何、実績解放したんだけど。 あれがでもアレッシアさんの死体とかなのかな。これは実績解放エリアでした。え、じゃあもう一方のルートが正解だったのか。こんな状態で今追われてたら積んでたよね。来てんのかな、それがそもそも分かんない。こっちが正解ルートだったっぽいね。こっちは？でもなんでこんな体、あっ！なんでこんなに松明が灯してあるのか。もう、敏感になってるから。洞窟のコロコロ音ですらビビれるよ、今。ね。あ、でも塵の表現とかもしっかりあってすごいな。なんだ、木の根っこ？あ、What the fuck is this place? 神殿みたいな感じになってる。ここは一体何なんだ？本当だね。ちなみにビデオカメラなしで見るとこんな感じ。まあ、なしで見ても割とありかもね。わ、すごいな。あ、それがでもなんか寺院の祀ってるものなんじゃない。本だ。これ、あ、火を消すだって。お、やってみよう。I'm going to put out your fucking fire. そったらない、火を消してやる。これを食らえ。キャラが一貫してるな、この主人公な。悪態つく感じがね。待って待って、洞窟ごと崩壊しちゃうんじゃない。嘘でしょ。でもこんなんで消えちゃう炎なんだ。ああ、間違った火だ。え、他にも何か違う火が存在してるってこと？どういうこと？ああ、音読されてる？ウィスパーボイスで。え、なになになに？実験体になっちゃって、でもなんとか一応生きてはいる状態？ん？人形の中に、え？これってあのティディベージョのやつ？とはまた違う。うわ、もう一体の別の人形になっちゃったみたいな。で、他の人がまたやってきて同じようなループが繰り返されると。プレイしてくれてありがとうと。クリアすることができました。いやー、なんか痛烈なバッドエンドって感じだけども。さあ、ということで、これおまけなんですけども、 Steam の実績のところにぬすっとたけだけしみたいなね、実績があったのね。これってつまりここにピザを置いて、これ取んなければ帰れるってことだと思うんだよね。なんかそういうユニークな、こうシンプルに命が助かるエンドっていうのもあるにはあるってことだよね。もう単純にピザの配達しましたよ私はと、ね、帰りましょうだね。 OK、 とりあえず車のとこまで来たよ。こんなカラーだったんだこれ。入っていこう。あ、乗った。あー、実績解放。やったー、クリアーって。開始2分くらいでクリアできるじゃんこのゲーム。いいね。でもこういうなんか別のエンディングが用意されてんのいいよね。あー、見ることのなかったね、お人形さんたちと。うん、なるほどね。
こういう要素あの楽しくていいですよね。はい、ということでアレシアドールズハウス前編後編に分けて実況してきましたけども、いかがだったでしょうか。よかったら皆さんの感想をコメント欄で聞かせてください。グッドボタンの方もよろしくお願いします。またこんな感じでね、いろんなホラーゲーム挑戦していきたいと思ってますので、そういった今後の動画更新気になる方はぜひチャンネル登録して鳥の爪団に入団してみてくださいね。ということで今回はこの辺でまた別の動画でお会いしましょう。最後までご視聴ありがとうございました。いや怖かった。